いよいよやってきましたソニーのフラグシップ完全ワイヤレスイヤホンソニー WF-1000X M4 が待望のマルチポイント機能に対応。最高のソニーサウンド、最高のノイキャン性能に機能性がプラスされ、しかも発売から1年半以上が経っているので価格もお安くなっている。今回は大人気の完全ワイヤレスイヤホンソニー WF-1000X M4 のおさらいとマルチポイント機能を使って気づいたことをご紹介していきたいなというふうに思います。どうもどうも、メガネです。今回はですね、こちらですね、今回はこちらのソニー WF-1000X M4 フラグシップ完全ワイヤレスイヤホンですね、こちらにマルチポイント機能がアップデートで降ってきたので、使って感じたこと、気づいたことについてお話ししていこうかなというふうに思います。まあね、ソニー WF-1000X M4 に関しては2021年の年間ベストバイにも入るくらいのかなり完成度の高いイヤホンで、さすがのソニー製っていうことで音質も十分だし、ノイキャン性能もかなり高いイヤホンになっております。2022年の秋ぐらいにマルチポイント対応するって発表されて、3ヶ月4ヶ月ぐらい経ってからようやくマルチポイント機能対応したので、これからはね、私の方では今まで作業用として使ってきたジャブラエリート 85T、バッテリーがかなりへたってきたんで、代わりにね、こちらのソニー WF-1000X M4 に乗り換えていこうかなというふうに思います。ソニー WF-1000X M4 自体のレビューに関してはブログ記事だったり YouTube 動画もあるので、そちらの方を見ていただければというふうに思います。今回の動画ではね、そもそも WF-1000X M4 ってどんなもんでしたかっていうのを簡単におさらいした後に、マルチポイント機能を使ってみて気づいたことで、最後に次回のアップデートで期待していること、この3本立てでお話ししていこうかなというふうに思います。このチャンネルではね、こんな感じでちょっと変わった切り口でガジェットの紹介しているので、ぜひとも高評価、チャンネル登録の方よろしくお願いいたします。ということで、ソニー WF-1000X M4 のマルチポイント機能対応おめでとうございます。やっていきましょう。そもそもソニー WF-1000X M4 ってどういうイヤホンなんでしたかっていうのを簡単におさらいしていこうかなというふうに思います。発売日としては2021年の6月25日、現在の価格はだいたい今2万7000円ぐらいですよと。で、謎の割引が入ってたまに2万3000円ぐらいにもなるっていうことなんですけれども、基本的には2万5000円の前後を行き来しているっていう状態です。最近だと BOSE だったり Apple だったり、ゼンハイザーだったりバウアーズ&ウィルキンスだったり、3万円台のイヤホンだったり、4万円オーバーのイヤホンが増えてきてるんで、むしろ Mark IV のこの2万なんぼっていうのは安く見えるかなと。それでもかなり高いんですけれどね。じゃあソニー WF-1000X M4 でどういう特徴があるんですかっていうと、まず圧倒的なノイキャン、こちらがかなり押せるポイントですね。最近だった BOSE のクワイエットコンフォートイヤバッツ2だったり AirPods Pro の方が、ノイキャンはね、強力っていう風に言われているんですけれども、価格を考えても圧倒的だし、付属のイヤーピースのノイズアイソレーションイヤーピース、こちらも相まってかなり強力なノイキャンになっております。で、メインで使ってるのはこちらのゼンハイザーモメンタムトゥルーワイヤレス3なんですけれども、これに比べるともう圧倒的にノイキャンが強いですね。モメンタムトゥルーワイヤレス3の場合だと結構車の音とかも聞こえるんですけれども、 WF-1000X M4 の場合だったら車の音もかなり軽減されて、なんかシャーって聞こえるぐらいのノイキャンになるので、かなりノイキャンは強いかなと。で、次音質ですね。音質はさすがソニー、音響技術とか結構培ってるのかな。低音がめちゃめちゃ響くし、イコライザーでさらに低音を増やすこともできるということなので、かなり音質はいいかなと。で、高音に関してもイコライザーを使うことによって綺麗に響かせることもできるという万能型かなというふうに思います。で、もちろん外音取り込み機能だったりワイヤレス充電にも対応しているんですけれども、その他にもスピークトゥーチャットだったりアダプティブサウンドコントロールっていうような付加機能ももりもり詰め込まれております。で、マーク4に関しては結構珍しいんですけど、風切り音低減機能が搭載していて、これに関しては風が当たった時に自動でね、イヤホンの外側のノイキャンオフにすることによって風が当たった時のボーボーって音を軽減してくれます。ただし、この機能に関しては強い風が来た時だけこの機能が発動するっぽくて、弱い風の時は結構ね、風切り音が気になります。なので、外歩いてる時に弱い風と強い風が繰り返しイヤホンに当たっちゃうと、ノイキャンの効きがしょっちゅう変わる、なんかいきなりノイキャンが弱くなったり、いきなりノイキャンが強くなったりっていうのが切り替わるっていうのがちょっと気になるかなというふうに思います。一方でね、ゼンハイザーに関しては常に風切り音低減モードをオンにするっていうことができるので、ノイキャンは良くなっちゃうんですけれども、そこら辺のノイキャンの強弱の変化は全然感じないのかなというふうに思います。ソニー WF-1000X M4 とゼンハイザーモメンタムトゥルーワイヤレス3の比較記事、比較動画もあるので、そちらの方もね、見ていただければというふうに思います。概要欄に貼っておきます。で、ここまでね、ソニー WF-1000X M4 について特徴、いいところを押さえていったんですけれども、ちょっと残念やなっていうところもあって、それ一番大きいのが操作内容の変更の自由度がめちゃめちゃ低いと。もうここはなんでそうするんかが全くわからないんですけど、
操作内容の変更に関してはパターン入力しかできないと。で、まあ、ノイキャン系と再生系を振り分けると音量系が割り振れないっていう、まあ、有名なやつなんですけれども、まあ、そういう風にしかできないよと。なので、レジ対応の際に、まあ、ちょっと外音取り込みしたいと。で、外音取り込みしてる最中は、まあ、会話せなあかんから音楽止めたいと。そういう場合には、片方のイヤホンで再生停止して、もう片方のイヤホンで外音取り込みせなあかんと。例えば、右側のイヤホンで再生停止して、左側のイヤホンで外音取り込みするっていう、なぜ両手を使わないといけないのか、なぜ両手を使って操作せなあかんのかっていうのがマジで意味わからないので、こちらに関してはね、JBL と一緒に早々に解消していただきたいポイントになっております。まあ、詳しいレビュー記事、レビュー動画については、それぞれあるので、概要欄の方を見ていただければというふうに思います。ということで、ここからは本題になるマルチポイント機能、実際に使って、まあ、感じたこと、気づいたことについてお話ししていきたいというふうに思います。WS-10X Mark IV のマルチポイント機能、まあ、過去を使ってきたマルチポイントの中で一番完成度高いんちゃうかっていうふうに思います。まあ、今までだったら、まあ、ジャブラだったり、ゼンハイザー、ノーブルオーディオだったり、まあ、アンカーとかいろいろ使ってきたんですけれども、総合点で言ったら Mark IV、まあ、ソニーのマルチポイントが一番上やなっていうふうに思います。じゃあね、良かった点と微妙やなって思った点についてそれぞれ順番にお話ししていきます。ということで、まず良かった点ですね。まず良かった点に関しては、PC とスマホの音源の切り替えがめちゃめちゃ早いと。まあ、基本的にはマルチポイント機能なんで、まあ、複数のデバイスに同時に接続するんですけれども、例えばスマホで音源再生してて、その停止してすぐに PC から再生したとしても、すぐに PC から音源が流れる、まあ、音が流れるっていう、その切り替えの速さっていうのは爆速ですね。今回のね、ソニー WS-10X Mark IV のこの切り替えに関してはなかなかいいかなというふうに思います。次がノイズだったり音切れですね。マルチポイント接続中にそういうのがあるんかっていうところなんですけれども、まあ、若干あるっちゃあるけれども、別に気になるようなものではないかなというふうに思います。まあ、この部屋だったらいろんなね、デバイスが Wi-Fi 接続、Bluetooth 接続されているんですけれども、その状態でもほとんど音切れがしないんで、作業もね、かなり快適にすることができます。Jabra Elite85T だと、まあ、イヤホン自体が古いっていうのもあるんですけれども、いろんな機器つないじゃうと、もう Bluetooth 結構途切れちゃうっていうのがあるので、まあ、やっぱ新しい方がイヤホンはいいのかなというふうに思います。で、その次ですね。その次もこれめちゃめちゃええなって思ったのが、再生の誤認識っていうのが今のところないっていう点ですね。で、これどういうことかっていうと、まあ、スマホで再生してましたよと。で、スマホで停止しました。で、PC で再生すると、マルチポイントしてる状態でイヤホンが、いや、お前スマホでやってるやろって、今再生してるやろって誤認識して、PC からの音源を強制的に止めるっていうやつですね。めちゃめちゃイメージしづらいんですけど。まあ、これ何が厄介かっていうと、もうスマホ側ではちゃんと止まってんのに、スマホで再生してるっていう風に判定される。なので、スマホでもう一回再生して、もう一回停止して、その次に PC で再生せなあかんって、もう無駄な操作が増えちゃうっていうところですね。Mark IV に関してはそういうのが一切なかったので、もうすごいスムーズに優秀やなっていう風に思います。このマルチポイントの再生判定、まあ、再生の誤認識については別の動画でもあるので、そちらの方も見ていただければという風に思います。では、良かった点最後ですね。最後は、マルチポイントの接続解除時っていうのは基本的に音だけだというところです。ただ、これも2種類のね、音があって、普通に距離が離れて自然に途切れた場合はなんかチャラランって音が鳴るんですけれども、手動で Bluetooth 解除した場合は Bluetooth デバイス位置切断しましたっていう風にクソ長いアナウンスが流れるという点があるので、まあそちらの方もね、次でご紹介していこうかなという風に思います。では続いてね、マルチポイント機能を使って感じた気づいた微妙な点ですね。一つ目がマルチポイント接続時、あとは解除時ですね、アナウンスがめちゃめちゃ長い。まず1台目接続するときは Bluetooth 接続しましたっていう風に流れます。で、マルチポイント接続した時は Bluetooth 2台目のデバイスを接続しましたって言うんですけれども、いや長すぎん、この Bluetooth なんちゃらかんちゃら接続しましたって言ってるこの数秒間も音楽とかね、 YouTube とか流れ続けてるんで、ほとんど何も聞こえず無音の状態でアナウンスが流れる。で、手動で Bluetooth 解除した時、 Bluetooth デバイス位置切断しましたみたいな、もう なんでそんな長いアナウンスを入れるんかなっていうアナウンスが流れるので、もうここいらないんで、もう普通に音だけでいいですっていうのが、まあ一番感じた微妙な点ですね。もうなんかチャラなんていうのだけでもいいし、なんなら音並んでもいいぐらいなんで、まあ、そこのアナウンスがめちゃめちゃ長いんがちょっと微妙やなっていうふうに思いましたね。二つ目ですね。二つ目に気づいたことは、スマホだけ持って外出て行って、で、帰ってきた時、まあ PC あるんでマルチポイント接続できる際には自動で接続されない。そういう点ですね。まあ Jabra に関しては2台同時接続可能になったら自動でマルチポイントしてくれますよと。ただ、ゼンハイザーの場合は自動で接続されないので、手動でパソコンで Bluetooth 接続するとか、そういうのをせなあかんと。ソニー WS-10X Mark IV に関してもゼンハイザーと同じで、マルチポイント可能になったとしても、そこは手動で設定しないといけないっていうのが一つ微妙なというふうに思いました。まあこれに関しても手動でちょっとやればいいっちゃいいんで、まあそんなに気にするようなもんではないのかなとも思いつつ、自動でマルチポイントしてくれたら楽やなっていうふうに思います。で、最後ですね、最後に思った微妙なところが、片方で再生中にもう片方再生しても自動で音源切り替わらないっていうところですね。まあそもそもこれに対応してる機器が少ないから仕方ないん
んですけれども、どうせだったら PC で再生中にスマホの方で再生したら自動でスマホ側の音源に切り替わるとなお良いのかなというふうに思います。ただこれなんかバグなのかなんかわかんないんですけれども、スマホで再生中、スマホで音楽とか聴いてる最中に PC で再生すると音なしで再生することができます。でスマホと PC どっちも再生している最中にスマホを一時停止すると PC 再生してるんで PC から音が聞こえてくるっていう、まあ嬉しいような微妙なっていう風な、これバグかもしれないんで、この仕様将来的になくなるかもしれません。で総じてですね、総じて今回のねソニー WS10X Mark IV のマルチポイント機能に関しては過去最高の完成度な気がしますね。今のところ大きな不具合だったり使いづらさっていうのは感じないので、今回のアップデートかなり当たりかなというふうに思います。で最後ですね、最後次回のアップデートに臨むことについて3つご紹介させていただきたいというふうに思います。まず1つ目ですね、1つ目はもうずっと言ってるんですけれども、操作内容の変更の自由度を上げてほしいと。なんでパターン入力にするんですかと。マルチポイントつける前にパターン入力やめるっていう方が優先度高いんちゃうかっていうぐらいユーザーの体験を損なってるような気もするような専用なっていうふうに思います。例えばね、自分だったらゼンハイザーだったりジャブラだったり、ソニーだったりいろんなイヤホン使ってるんですけれども、そのイヤホンごとに操作内容が変わっちゃう。1回タップでのイキャンなのか、1回タップで再生停止なのかとか、そういうのが1個1個のイヤホンで違うっていうのはすごい不自由な気がするんですよね。だったらみんな操作内容の自由度めっちゃ上げて、例えば自分だったら1回タップで外音取り込みにして2回タップが再生停止にしてるんで、それに統一した方が絶対ユーザー的にはいいと思うんですけれども、なぜかソニーと JBL に関してはパターン入力を固くなりね採用するというところなので、こちらに関しては早々に改善していただきたいなというふうに思います。2つ目ですね、2つ目に関してはこれと似ているところなんですけれども、外音取り込みと同時に一時停止してほしいっていうのが願望としてあります。どういうことかっていうと、外音取り込み使うときっていうのは2パターンあって、1パターンが BGM 感覚で音楽を聴きたい、でもう1パターンが外音取り込みで例えばレジ対応をしたい、駅のアナウンスを聞きたいっていう外の音を積極的に取り込みたいっていう時ですね。で今回の話はこの後者の方で、外音取り込みしたい時って音に集中したいですよね、外の音聞きたいですよねって話です。なのであれば外音取り込みと同時に一時停止した方が絶対楽な気がするんですね。なので外音取り込みと一緒に一時停止するっていう機能を1個盛り込んでくれたらすごい体験としてはいいかなというふうに思います。で、この機能があるからこそ今ずっとねメインで使ってるゼンハイザーモメンタムトゥルーワイヤス3を手放せない、そういう理由にもなっております。最後の次回のアップデートで臨むことに関してはアナウンスを消せるようにしてほしいっていうことですね。一個一個のアナウンスが長すぎてその間のコンテンツが全く聞こえないっていうことがあるので、もう音だけにするか、アナウンス自体を消せるようにっていう設定が欲しいですね。ということで今回はソニー WS10X Mark IV に待望のマルチポイント機能が搭載したということで、実際に使って感じたこと、気づいたことについてお話しさせていただきました。いやこういう感じでね、ソフトウェアのアップデートでどんどん機能が増えていくっていうのは最近のイヤホンのトレンドにもなっているので、これからも機能をアップデートしつつ、より自分のね生活を豊かにできればいいかなというふうに思います。このチャンネルではこんな感じでちょっと変わった切り口でガジェットの紹介などをしているので、ぜひとも高評価チャンネル登録の方よろしくお願いいたします。また私メガネやメガ電波というブログも運営しているので、そちらの方も見ていただければというふうに思います。またツイッター、インスタグラムもやっているので、ぜひとも訪れていただければというふうに思います。ということでまたいつかどこかでお会いいたしましょう。お相手はメガテンパのメガネでした。バイ。